こんにちは、辻岡です。今日は12月29日、バチトレルセンター練習台はあれですね、クエストクリアとかリタイアとか大きい猫ちゃんがいる台ですね。モンスターハンターコラボ復活中っす。お客様遊んでるっすか？お正月でハンターランク100まで上げたいっすね。バイトもあるんすけどモンハンやりまくってんだね、バイト君。さあ、これ一番最初にでっかいの掴んだら確か崩れていい感じになるんだけど、取れなかった時がね大変だったような気がします。でも一応掴みを狙っていこうかな。手を上げてるところにね、左アーム差し込んでいきます。せーの、トンと。そっちじゃない。残念。でも掴めるんじゃないかな、次で。よいしょ、横たわらないでくれよ。重たそう腹こすったな今さあ、クエストフェイル。ここはちょっと、しまったぶっ刺した。いやー、もうちょっと余裕を持って掴めばよかったな。はい、全部は取れませんでしたね。クエストリタイアが取れるかな。クエストリタイア、これ引っかかるよね。はい、7枚でした。ちゃっちゃたららら、ん、小当たり当たるかな。ポンポンポン、小当たり。やばいくらいゲットできたっすね。本番も余裕っすね。練習台どうすか、ここはもうね、講義のまた後でやばいな、どっちも難しそうだ。5プレイでいけるかな。今日こっちやっていこうか、師匠の台。いきます、5プレイいけるかな。さあ、これね、前モンハンでも確かあってね、箱の上からちょんと出てるバッジを叩いていきます。ヒューってやつだね。これを、そうだな、これをすくい上げるように、すくい上げるように叩くぜ。いけ、このあと狙うとこはね、もちろん右の方を狙ってもいいし、奥の方から狙ってもいいような気がするな。奥のね、デカバッジを傾けて滑らせるっていうのもあるけど、地道に行きましょう。ちょっと5プレイで取れなかったら嫌なんで、またヒューを打ってきます。大丈夫だよね、いけ。よし、まず右側取れました。さあ、次は角打ちでいいのかな。角打ち、コロン。さあ、これ2手でしっかりね、右までずらしていきたいです。ここはちょっと遊びをつけて、いけ、トン、オッケー、やりました。4手コンプでしたね。綺麗に、飛んでいってくれました。よかったよかった。さあ、じゃあこの一番左のね、想像中を取って、コンプしたいですね。これ取れるかな、一番左の想像中。よいしょ、頼む、取らせてくれ。落とさないで、落とさないで。いや、これやばいな、ちょっと掴むの大変だな。はい、今日はね、師匠の台、ゲットすることできました。これちょっとね、一手じゃ取れないな、バッチを押し込まないといけないかもしれない。はい、それじゃあ今日のミバスコーナー行ってみましょう。みんなに内緒だよ、みんなに内緒だよ、みんなに内緒だよ、やまびこが帰ってきたっすね。
あーいいですね。これ単純だけど面白いデコリ、発想力ですね。面白い。よくぞここまで来た。そう、私こそが全ての黒幕にしてラスボス。なんだと？私のことを知らない？ならば名乗ろう。我が名は心の闇。君たちがこの世に生を受けた時から心の中に巣く後ろ暗い感情だ。つまり最後の敵は君たち自身。ラスボスにふさわしい存在だろう。って感じの強引なラスボス、昔のゲームには結構いたっすね。いたいたいたしね。セリフだけじゃなくて音楽もめっちゃかっこいいから、なんかそのまま流れでね納得しちゃうよね。今はちょっとね突っ込みたくなっちゃうけど、はい、今日はねここら辺で終わろうと思います。今日は練習台でねモンハンのアイコン台来ましたけど、最初にねあの大きい猫ちゃんをつかめなかったのがまあ原因でそんなに取れませんでしたね。あと地味に失敗したりしてね。で小当たりも当たらず、まあ昨日大当たり出たからしょうがないのかな。で本番台は、師匠のねデカ箱台やったんですけど、想像通りね、失敗することなく、スマートに取れたんじゃないかなと思います。ただ残った1プレイでね取れると思ってたあの師匠の台がね、あれは押し込んでから取りに行かないとダメだね。コメントであったけど一旦押し込んでね揺らしたらそこそこ取れるみたいなんで、そっちで取った方がいいような気がするな。先に1プレイ使って揺らした方がいいかもしれないね。ということでまた明日もね楽しくバチ取っていこうと思うんで、よかったらねまた明日も見てください。それじゃあ土の子でした。